その頃、兄の山本角馬も京都府議会議長、商工会議所会頭などを務め、不自由な体に鞭打っての忙しい毎日でございました。会津から連れてまいりました姪の峰もすっかり大人になり、同志社の卒業生伊勢時男と婚約、宣教師の妻となる覚悟を決めたようでございました。先生、板垣さんが遭難しました。板垣が岐阜の演説会で刺された模様です。幸い命は取り留めた模様ですが、詳しいことは分かりません。そうか、板垣が。民権運動には打撃だろうな。新島さん、あなたは早速見舞いに行かなければなりませんな。私もそう思うんですが。お兄様、なぜです？なぜ板垣を見舞うのです？私はいい気味だと思っております。あんな男殺された方が良かったのです。いや、あの人は仇です。あの板垣のおかげで会津は散々な目に遭ったのです。峰、あれはどこ？あの錦絵は？はい、これを見てください。ここにいるのが板垣です。会津のお殿様の前でこんなにふんぞり返って、私たちがどんなに悔しい思いをしたか。戦に敗れ降参と決まった時、私たちがお城の書院にこもって降参の白旗を縫ったのです。白い布はことごとく負傷した人たちの包帯として使い果たされ、私たちは白い歯切れを寄せ集めて白旗を縫ったのです。あの悔しさはお城にこもったものでなければわかりません。やい、それは違う。何が違うのですか？いや、わしはな、目は見えぬが話に聞いておる。この絵は間違っておるぞ。いや、第一に降伏状を受け取った西軍の軍師は薩摩藩の中村半次郎のはずだ。板垣はその場にはいない。第二に西郷が会津の城攻めに加わるはずはない。その頃彼は東京にいたはずなのだ。そのような詐称のことは問題ではございません。いや、小さな誤りが往々にして大きな誤解の種となるのだ。戦というものはもともとが理不尽なものだ。その理不尽の中で板垣は西軍参謀としてできる限り筋の通った戦をした。敗軍の将を礼をもって処遇した。もし別の男が会津を攻めていたら、さらに悲惨な結末を迎えていたかもしれんのだよ。違います。お兄様は会津の戦をご存じないからそのようなことが言えるのです。あなただってそうです。あなただって日本をよそにしていたから何もご存じないのです。八重さん、戦に敗れた会津がどんな目にあったか、どのように悲しい辛いことがあったか。ごめんなさい。
弟を伏見の戦で失い、父もまた会津の土に埋めなければならなかった私たちの気持ちを、あなたお分かりになりますか。分かった上でそれでもなお板垣を見舞うとおっしゃるのですか。私は許しません。誰が何と言おうと会津攻めの大将だったあの男を決して許すことはできません。おばさま、あと100年、いや会津が西方の人と何のこだわりもなく手を握り合うまでにはあと100年はかかりましょうな。100年ですか。私もあの戦で妻を失った。峰の母親です。八重たちが京都へ来るとき、妻の浦は一人会津に残った。下北の砺波藩へ行くという親兄弟を見送ってから京都へ来るという約束だった。だが妻は京都へは来なかった。私と離別を望むという手紙をよこしたまま姿を消したのです。風の噂では下北へ父親と一緒に行ったとも言う。なぜ浦が京都へ来なかったか、娘の峰を捨ててまで姿を消したのか。私には分かる、痛いほど分かる。あれが私と離別を望んだのは全て私の罪なのだ。西島さん、この私の罪は許されるでしょう。